はい、私どもでですね、シニアの役員様向けに行っております、老齢厚生年金の支給停止解除支援業務ですね。こちらの方ご依頼いただきました場合に、まず最初に導入企画ということで、経営者の方から委任状をいただいて、年金事務所の方で年金の確認に行ってきます。現状のままの報酬では、老齢厚生年金が支給停止になってもらえないということと、それから役員報酬最適化を活用すると、老齢厚生年金が支給停止にならないともらえると、そういう結果をね、もらってくるということですけれども、その際にいただきたい書類がですね、ご依頼の際にいただきたい書類が委任状ですね。社長様に代わって、私どもが日本年金機構の、地元のですね、年金事務所ですね、こちらの方へ行く、あるいは街角の年金相談センターというところへ行く、そして社長様の代わりに、社長様の年金に関する情報を伺ってくると、聞いてくると、こういうことですね。